すごくいいですね。今もちょっと2分ぐらい入ったんですけども、もうそれだけでも汗も全部引きました。はい。なので、そういうふうな、人間を冷蔵庫に入れるという新しい発想にも驚きましたし、その冷蔵庫の中に入ることで人間の体が一瞬にして安全な温度まで冷やすことができるというのをすごく魅力に感じまして、これは1台入れたいと